プリカのテーマは夢と現実。現実にあるものをこうきっちり描くのもそれはそれで大変なんですが、ないものを作り出すのはそれはまた何を描かされるのかなっていうのがまず思いました。美術監督池信孝。これまで今監督の全作品の美術を担当。今監督の精密な画面構成には欠かせない人物である。池はこの作品に取り掛かる時、今監督からこう言われたという。現実と夢との差をきっちり出していく。パッと見た時に驚く絵を作ろうじゃないかというのがまず、そういうことを何度か言われましたね。夢と現実、この難しい課題を池はどう表現したのだろうか。現実と夢の世界を行ったり来たりしますので、まずベーシックな部分として現実の世界と夢の世界をこうパッと見た時に違うものにしようというのがまず一つあります。で、現実の世界の方は研究所というのがメインになりますので、こう落ち着いた、色味を抑えたシャープな世界なんですけども、逆にこう夢の中に入っていくとこう色をこうバーッとね洪水みたいに使って色をこうバーッとね洪水みたいに使って色の洪水、夢と現実を区別するために池が表現した言葉である。果たして色の洪水とはどのようなものなのだろうか。作品を語る上で池が例に挙げてくれたのはこの3枚の背景画。映画のオープニングのシーンで使われていたものだ。これは特に冒頭ですので、パプリカという作品のちょっとした名刺代わりということもあるんですけども、ターザン風のシーンではグリーンを一時に出してジャングルの中をこう行った直後に、今度は007のシーンではこうかなり青っぽくきつい青の光を常にこう強調してみたりとか、さらにその後のローマの休日風のところでは今度は一転してモノトーン、こういうふうにこうシーンごとにもポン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 変えていってあげると、リズミカルにこう夢の中を渡り歩いているイメージ、脈絡なくつながっていくと。実際に夢を見てる時でもそうだと思うんですけども、こう飛びますよね。こう何のこう脈絡もなく飛んだ時にそれがこう普通になんかつながっちゃってるんじゃ面白くないので、もうパッパッと切り替わってるっていうのがはっきり分かるような見せ方をするということがまず最初にありました。さらに池がパプリカならではの色の使い方だと語るのがビルが描かれた背景。こいつは捨て子だ。過去の今監督の作品ではビル街が数多く描かれ、前作「東京ゴッドファーザーズ」では裏通りの東京を常に温かみのある色で統一していた。おい待てよおい。しかし今回は全く違う色の使い方をしたという。それこそ前作でしたら多分こんなに色はつかないでこんなようなイメージになっていくんじゃないかと思うんですよね。でも今回はやっぱりこういうふうに色をきっちり出していくと。例えば道路だけ撮ってみても少しこう黄色みを強く出してあげるとか、センターにありますけど、これも白じゃなくて黄色にわざわざしてあげると。街灯のポールなんかもはっきり緑にして、もうそこから中色がついている状態。もう特にこれはストーリーとしても中盤に入ってきて、もう夢の中がぐちゃぐちゃになっている頃ですので、でも色がついてるけど積み木みたいになるんじゃなくて、実際にも色がついてるビルってあるんで、そういうものがこう立ち並んでいると、そういうふうな感じでこうあまり嘘っぽくはならない。だからこれなんかパプリカならではの絵と言えるかもしれませんね。その他至る所に池の言う色の洪水が表現されている。圧倒的な印象を残すパレードのシーンでは空の青をより強く打ち出し、砂漠は砂の色の黄色を強調している。夢をテーマに扱う作品で観客が夢から覚めないように、非現実的な色彩のシャワーが画面から流れ込んでいたのである。池が描く背景はそのほとんどがデジタル処理されている。こうした夢の演出には大きな力を発揮する。単純にね、青をどうしようこうしようっていうだけでも結構書き直しをしたりしなくちゃいけないもんですけども、もうPC 作業であれば単純にその上に1枚、ね、調整レイヤーであるとかそういうものを載せて
今監督とこうモニターを見ながらこのぐらいがいいんじゃないこのぐらいがいいんじゃないっていうのを直接すり合わせができますから、そういう意味では非常にありがたいことになりますね。というかそうでないとおそらくなかなか難しいでしょうね。こうやって多くの色を使っていく作品でまとめ上げていくというのは。そのデジタル処理の技術を生かし、今と池が試行錯誤しながら作り上げたのがこの遊園地のワンシーンである。何度も打ち合わせを重ね、遊園地の色が決定した。この時はまだなんというか、主人公たちも自分たちが夢の中に迷い込んでいってるかどうかが分からないという状態なので、こうはっきりと夢っていうこう味付けはしてないで書いてるんですが、それでもやっぱりこの辺のこうモノレールみたいなことには結構はっきり色をつけたり、こうゴンドラなんかにもきっちり色を出してる、そういうシーンになります。この後遊園地は夕方のシーンへと変化するが、先ほどとは打って変わり、そこは廃墟と化す。池は昼の遊園地をベースにして見事な対比を作り出していった。昼間の方があって、この中1個作ったやつを少しパーツを変えながらずらしてこう増殖していくわけですが、でそれを1個ずつぶち壊していくわけですね。窓ガラスのところに使っていたレイヤーを削ってみたりとか、あるいは、汚れたように見えるテクスチャーを貼ってみたりとか、ドアが開いちゃってるとか、そういうようなことを一個一個単調にならないように加えていくと。それでも色味なんか結構派手めに出してる方ですけども、有形ということもありましてね、ゴンドラの赤とか、あるいはこのメリーゴーランドの屋根の赤とか強めに出して、でこういう同じアングルで別なものを描くという作業は非常にデジタルの得意とするところですね。そんな池が好きな背景として挙げてくれたのがこのシーン、氷室の部屋だ。心の闇を象徴するため、変質的なほどに物があふれている。とにかくまず、色数をこうなければつまらない。だけど大量に色はあるんだけども、だけどそれがこう本当にバラバラにあったんじゃないとしてまとまらないので、それをこうなんていうかな、まとめ上げていくのがまずは苦労としてはありますね。おそらく今回で一番手間暇がかかったカットだと思います。ここでは物をより印象的に描くために、前作「東京ゴッドファーザーズ」でも多用した背景に実践を重ねて存在感を演出するハーモニーという手法を使った。ここは氷室君というキャラクターの性格を端的に見せるためにこういう作業になったんだと思います。やっぱり画面の中の情報量というのがまず一番大きいですね。普通に背景で描いたらこれはもう単純に多分壁に書いてあるだけのドロドロのこの塊になってしまうものをこのハーモニーと作業することによって、ちゃんとそこに存在しているものことによったら動きかねないものと、そういう意味を持たせるための作業ですね。あふれかえるもの、その全てが一体化してしまっては意味がなく、逆に一つ一つが主張しすぎても逆効果になる。氷室の心の闇を見事に表している。こうして描かれた背景の上を人物が演技する。背景だけでなく、実際に人物と合わせた時のことも考え、色を使い分けている。例えば時田の横で光る電飾、実際の映像では青色だが違う色も想定していたという。最初で実を言うとこれもっと色バラバラだったんですね。それこそ5色ぐらいのバラバラだったんだけど、さすがにそこまでいくと今度はうるさいってことだったんで、単色にしてみたら案外うまくいったと。背景だけで描いているとついつい忘れがちになるところでもあります。実際にキャラが乗った時にね、どういうふうに見えるのかっていうのは考えなくちゃいけないんですけど、綺麗に入ったなと勝手に得心しておりましたが。パプリカの世界に広がる色の洪水、それは単なる色の放出ではなく、綿密に設計された演出。池が挑んだ夢と現実の世界への挑戦は驚くべき計算の上で成り立っていたのだ。背景だけ見てもらってもしょうがないんで、それはもうどういう見方したいとも構わないんですけど、いつものことですが、後ろの方にも意外なものが書いてあったりするんで、
まあちょっとなんていうかな、ストーリーを追っかけるのも飽きたら少し背景の方にも、背景の方をちょっと注視してみていただいても、それはそれで、飽きないぐらいの情報量はあると思います。